社にどうもご丁寧に椅子までマイクまで用意してくれてありがとうございます。完全に俺の負けだ。何の言い訳もない。散々言われたよ、ヒロミの肩やべえんじゃねえかとか、本当は首がやべえんじゃねえかとか散々言われてきたよ。でもな、エスラ痛めてるとこ痛めつけてなんぼだよ。ちゃんとしたルールの中、俺は完全にやられ、そして肩が痛いからだとか首が痛いだからだとかそんなこと言われて、かばわれても何も嬉しくねえし、悔しいよ。相手の痛いところを狙うなんぞ、レスラー受け身を覚えてその次に習うことぐらい単純で重要なことだ。その上で俺はきっちり完全に自分の意思でギブアップしちまったんだ。悔しいけど石森、お前の方が強いし、この今新日本プロレスで一番強いのは間違いなくお前だ。だから俺に見せてくれよ。俺から一番強かった俺から IWGP ジュニアのベルトを奪ったお前の IWGP ロードを俺に見せてくれ。どれだけこのプロレス界面白くさせるのか俺に見せてくれ。俺はすぐに取りに行くからな。それまで持っとけなあ。俺は諦めねえぞ。負け続けて這い上がった人生だ。俺は何度でもやってやるからな。俺は諦めねえ。どうなっても俺はお前から IWGP ジュニアベルトを奪う。それまで俺にきっちり見せてくれ。完全に俺の負けだ。ついにヒロムを倒してこのベルトは取ったぞ。しかしすげえ味、それすげえなヒロム君の執念。あんなさ肩ぶっ壊れてんのにさ全然タップしねえんだよ。それだけこのベルトにかけた思い、それは伝わったよ。今回あいつのまあ肩の怪我あったかもしれないけど、プロレスにはこうだったらとか怪我してなかったらとかそういうのはないから、勝負の世界はそんな甘くない。ヒロキューはでっかい夢をそればっかり追ってないで、もっと地道な現実を見ないとな。まあこのベルトがゴールではなくあくまでスタートだから、これからゆっくりじっくりリボーンしていくよ。